マーショミラジオです。今回のゲストはですね、新潟県上越地域で研究をされている方なんですけれども、ではどんな研究をされているのか、そしてそれがその方にとってどんな思っているのかっていう話を伺ってみたいと思います。はい、それでは上越市でご活躍中の彩花さん、今日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、さあ先ほどね、私研究をされている方というふうにざっくり申しましたが、彩花さん一体どんな研究をされているのかっていうのをちょっと教えていただけますか。はい、上越地域で、研究というふうにおっしゃっていただいているんですけれども、実はですね、専門と言っていいんですかね、長年やってきているのが、はい、この近代の日本において中国、はい、大陸ですね、中国本土から日本に持ち込まれた漢文の聖書、これは漢訳聖書、漢字の漢に訳すで漢訳聖書ですね、はい、こういったものが実際にそれに触れた日本人や欧米から日本に来日した宣教師の聖書の日本語訳にどのような影響を与えたのか、またそれら日本語訳の聖書というのが日本人に与えた影響、そういったものについて考えてきています。なるほど、はい、それ以外にも実は別のテーマも持っていて、居場所とは何かということで、これはコミュニティ、いわゆる共同体、あとは家族なんかは共同体の一つに含まれるはずなんですけれども、人間関係とか、人の塊、社会って呼ばれるものの中で、個人個人がどういった居場所を持っているのか、もちろん居場所がない人、居場所がないと感じてしまっている人もいるわけなんですけれども、じゃあ居場所ってどういうことを言うのかっていう、大変漠然とした問題なんですけれども、そのあたり、またちょっとね、学問の分野としては社会学とかになってくるので、また別のものになってくるんですけれども、今それについても考えてる途中ですね。なるほど。漢訳聖書と居場所の研究ということで、されているということでよろしかったでしょうかね。はい。はい。いろいろな視点があると思うんですけれども、一見その漢訳聖書のその研究と、居場所の研究って、ちょっと私の中では別々で、なかなか結びつかないかなとか思うんですけれども、何か2つのものをつなぐキーワードというか、概念というのがあるんでしょうかね。はい、そうですね、確かにこの今大まかに2つのテーマを話しただけなので、初めて今私の話を聞いてくださった方は全然別のものにね感じてしまうのかもしれないんですけれども、まず私自身がなんで、聖書というとキリスト教のものになるんですけれども、なぜそこに興味を持ったかっていうところも関係してくるんですが、個人の信仰っていうのはちょっと別にちょっと今回は考えていただいて、はい、あくまで私がテキストとして選んだのは漢文の聖書であったというところなんですけれども、聖書、キリスト教というものに対して興味を持ったきっかけって実は別にあって、もともと民族学とか日本文学の畑に実はいたんですよね。なるほど。はい、でただやっそれら民族学、日本文学っていうものに自分が触れていく中で、どうしてもそこにはまりきれなかった自分もいたのは間違いがないんですね。
はい、ただそういったものが自分にとっては根っこの方にあって、民族学なんかは実際にフィールドワークに行ったこともない素人なんですけれども、まあ、儀礼を行うとかこういった習慣が残ってるっていうのはもう必ず人の塊ですよね。そういうコミュニティがあってそこで継承されていくものであると、お祭りとかも、はい、必ず大人数の人間でなければできない部分があったりする。そういう時によく言われる村社会とか、うんうん、ね、縦の関係とかって言うけれども、はい、そういったことを考えるともう人間って群れて生きてるからそれって共同体になるんですよね、うん、はい、で実際に教会に、まあ、通っていたというか、はい、まあ、通わせていただいていたっていう時期もあったんですけれども、うんうん、そこでもやはり一つの家なんですよね、うん、みんなで日曜日に集まってっていうすごく大事な機会だと思うんですけれども、それもやっぱり人間関係、人との集まりの中で存続しているもの、まあ、みんなで教会を守っていく、うん、そういう共同体っていうものに触れていたっていうことが、まあ、あの漢訳聖書と日本人の関係からちょっと飛んだように思えるその居場所論につながってくるのかなと自分では思っていますね、うん、単純に文献を渡るだけじゃなくて自分なりにいろんな人に出会ってきたというのは大きかったと思います。もちろんあの上越地域でに関係する研究というものも、うん、まあ研究って言ってますけどね、全然素人なんですよ。あの地元にはね、あの長く続いているお祭りとか風習とかは必ずあるわけで、うん、それをよく知っている年上の方、まあ、年長の方っていうのは必ずいらっしゃる、まあ、そう思うと自分なんかまだまだ足元にも及ばないんですけれども、それでも地元に残っている自分が興味を持ったお祭り、まあ、民族儀礼であるとか、あとはまあ物質的なものですよね、うん、あの個人が持っている何かこう宝というか、ただまあ見た人間には価値があると思われるようなものについても着目はしているので、うんうんうん、思うと漢訳聖書、居場所、あとまあ地元のそういった お祭り、習俗、継承されているものっていうのも3つ目としてテーマとして挙げていいかもしれませんよね。なるほど、はい、はい、なるほど。まあね、非常に多岐にわたってね、あのご関心がある雑賀さんなんですが、実はもう一つ研究以外にも熱心にされている活動があるとお聞きしたんですが、どんな活動を取り組まれているんでしょうか。はい、はい、実はですね、研究自体はいわゆる学校というところを出てから、ええ、まあ、しばらく続けているんですけれども、その間にですね、はい、リーディングパフォーマンスというのをやっていた時期がありました。あ、そうなんですね。なるほど。あの、はい、リーディングパフォーマンスっておっしゃいましたが、具体的にどんなパフォーマンスなんでしょうか。はい、おそらくリーディングパフォーマンスについてはいろんな方の見解があると思うんですけれども、私自身は、まあ、主にこう朗読だと思っていて、まあ、リーディングというくらいなので、まあ、何かを読み聞かせる、語るっていうところに重きを置いたパフォーマンスになるかと思います。なるほど。素敵な声をお持ちでいらっしゃいますので、雑賀さんの、ね、声で朗読していただくと、でもそれだけで
幸せな気分になるんじゃないかなと思われるんですが、どういった分野のお話をリーディングされるんでしょうか。はい、今までに行ったものにつきましては、先ほど日本文学の畑にちょっとというか実はいたっていうこともありまして、日本文学に取材した創作の朗読、これはもう自分で読んだ作品を自分で少し変える形で創作して朗読を行う、今までに扱ったものは芥川龍之介の短編ですとか、日本の古典ですね、良人秘書という古典があるんですけれども、これは、今用という歌が遠い昔歌われていたと言うんですね、ただ今用自体はどのように歌われていたかがはっきりとは分かっていない歌謡になっています。もちろん実際に再現されている方もいらっしゃるので、諸説どのようなものかっていうのはあるかと思うんですけれども、あとは外国語の詩を和訳して朗読するようなこともやっておりました、ただ私は外国語に関しても大変素人なもので、これができたのはフランス語の詩が一編、ドイツ語の詩が一編、両方ともそれほど長くないものを、これらを、日本語にもうかなり頑張ったんですけれども、辞書を引きながら翻訳しまして読んでみました。今私が読んだそのフランス語の詩とドイツ語の詩というのはすでに日本語訳も出ているんですけれども、やはり原文で訳すこと、原文から訳すこと、それで自分がどのようにその詩を捉えるか、自分の言葉にするっていうことが大事かなと思ってチャレンジしましたね。なるほど。外国語もね、誰かが訳した文を読むのではなくて、まず自分で解釈して自分の言葉でしっかり表すということでしょうかね。そうですね。なんかとても深いお話を伺えたと思います。ありがとうございます。では、さゆかさん、今後ですね、今活動されている内容をどのような形で発展させていきたいなというふうにお考えでしょうか。はい。まずですね、研究については、現時点まで自分がなぜそれをやってきたのか、果たしてこれを自分がやっていることを研究と呼べるかどうかすら、それは誰かからの評価をもらわないとわからないんですけれども、あくまで自分にとって研究という言い方しかちょっと思いつかないのでそのままでいくんですけれども、それらを学校にいた時から始めて、現在に至るまでところどころブランクもあるんですよね。でただなんだかやめられなくなってしまったということがあって、後に引けないというか、きっぱりとやめることができない状態が続いているんです。これには、リーディングパフォーマンスも関係があって、その学校を出てからやはり研究が続けられないと思っていた時期があったんですね。そういった時に、机に向かって何かを執筆する、ただそれを発表したりするっていう機会はもうないだろうと思った時、
それらの代わりに何か形のあるものをやりたいなと思ったんですね。それがたまたまリーディングパフォーマンスであった。まあ、このパフォーマンスと研究については自分の中では切っても切り離せない部分があって、もちろんそれら両方にテーマとして被る部分っていうのは少ないのかもしれないけれども、根っこは同じなのかなと思っています。まあ、今後はこれから先年に1本でも論考を発表することができればなとも思っていますし、今の時点ではリーディングパフォーマンスからも離れてしまっていて、だいぶ滑舌も悪くなってきてしまってる。リーディングパフォーマンス以外にもそれと合わせて歌も歌ったりしていたんですけれども、やはりもう発声が前より衰えてきてる部分っていうのは確実にあるんですよね。もう歌とか語学というのは必ず毎日やっていないとすぐに落ちてしまう筋肉みたいなものですから、それでも、まあ、またいつかねパフォーマンスをする時が来るかもしれない、あるかもしれない、まあ、そういった時にはまたトレーニングもするのかもしれませんし、論文でもパフォーマンスでも形のあるものにできなくなったとしても、自分の中にはくすぶって残り続ける熱というものがあるはずだと思うんですね、そういったものが良くも悪くも自分を何かに対して動かし続けるきっかけになり続けるのかなと思っています。今世の中にももちろん学校をね出られて、ご自身の専門とは全く別の仕事をしながら生きてらっしゃる方もいるかもしれないし、本当はねパフォーマーとして生きていきたいと思ってもそれ一本ではなかなかって思って諦めかけてる人でもやっぱり続けたいんだっていう気持ちのね強い人もたくさんいると思うんですけれども、もうそこまで来るとアマチュアとかプロフェッショナルっていうのは関係がなくて、やはり評価っていうのはどうしても何をやってもつきまとうんだけれども、とにかく自分が納得しなければ終わりというものは来ないのかなと思っています。それは私も一緒だし、きっとどの人も一緒だと思うので、いつか本当にやめ時が来たって思うまでは続けることが大切なんじゃないかなと思っています。はい、今ね彩花さんのお話、非常にね重要なことをポイント何点かお話ねされてたと思うんですけれども、非常にストイックなね生き方をされておられる方で、今後もねまた若い人たちに多くの共感を得られるんじゃないかななんていうふうに思うんですけれども、今まあね今ちょっとコロナの話で落ち着いてますけれども、こういう時代だからこそ彩花さんなりにその若い人たちに何かメッセージを投げかけるとしたら、どんなことを伝えてみたいでしょうか。難しいですね。なんで難しいかっていうと、自分が多分まだ若いつもりでいるからだと思います。ねだいぶ学校出てからも時間が経っていて、まあもちろん若い方でも学生さんとは限りませんからね、お仕事されてらっしゃる10代20代の方もいらっしゃるから、はい、まあ、そう思うと単純に自分が年を重ねているかからといって若い人に投げかけられるようないい言葉なんて自分は持ってないなと今思ってしまったんですが、皆さん、実は彩花さんと私同い年で、しかも今言った話は全然打ち合わせに入れてなかったんですけれども、今ちょっと私も意地悪なもんで、急に思いついたのでちょっと投げかけてみたんですけれども、
私全然ギリシャ哲学なんかもわからないんですけど、もうこれキリスト教の言葉かも分かってないから大変恥ずかしいんですが、汝自身を知れってこういうことかなって、こういうことっていうのは今私たちがこの生きている時代からまあすごい遠い過去から未来に至るまでこの時間の流れの中で自分自身を知るっていうことが大切なのかなと思いますよね。それは自分の体の調子であるとか自分自身がどういう人間であるのか、誰かと相対した時に、まあ、好き嫌いとか快不快っていうような相対する感情っていうのは、まあ、どちらかを人間選んで持つと思うんですけれども、なぜこれが心地よいと思うのかとか、なんでこれが嫌いなんだろうって自分で自分のことを分かるっていうことは誰かと関わって生きていく上で必要なことなんじゃないかなと思うんです。やっぱり自分の持ってる力にそぐわない場所にいたりすれば、それは適材適所じゃないわけで失敗も増えてくる、そう思うと自分自身を分析して自分をどのようにコントロールするかっていうところが大切なのかなと思うんですね。わかりました。ありがとうございます。まあ、汝自身を知れってね、あのソクラテスでも有名ですけど、もともとはね、あのギリシャの神殿の言葉に書かれてた文言だったらしいんですけどね、まず自分が何をしたいのか、それから何できるのかっていうのを、まあ、知りなさいってことですよね、多分。その上で、じゃあそれをするためにはどうしたらいいのかっていうのを考え続けなければならないっていうことだと、ね、あの雑賀さんのお話聞いててちょっとふと思ったんですが、さあそんな雑賀さんなんですが、直近で何かイベントって あるんでしたっけ？直近ですと、はい、自分がやりたいって思わない限りは特にないんですよね。なるほど。じゃあまだあの絶賛お仕事募集中ということで。そうですね。あ、はい、でもこれは話していいのか分かりませんけど、まあ、ゆもこさんから今お仕事をいただいていて、今そこであの、はい、宿泊しながら執筆を進めております。ありがとうございます。はい、じゃあね、今回雑賀さんが選んでいただいた新聞記事紹介していただきたいと思うんですが、はい、今回ですね、はい、直近の新聞記事を見ると、このコロナウイルスの、ね、影響のことばかりになっていたので、少し古いものをたまたま手元にあったものがあったので紹介しようと思います。はい、お願いいたします。はい、はい、朝日新聞の中に毎月1回入る、はい、まあ、別冊のものなんですけれども、朝日新聞グローブというものがあります。はい、それの、今年、2020年1月5日号、はい、これはこの記事はこれから100年の孤独というテーマで集められたものの一つになりまして、私が取り上げたのは孤独極めるオランウータンという記事です。お、学者さんが言うには、はい、オランウータンっていうのは、ええ、孤独をこよなく愛すると。で、霊長類、まあ、お猿さんですかね、霊長類の中、はい、まあ、人間も含まれますけど、まあ、霊長類の中では珍しく集団行動をしないと、まあ、食べ物に関係があるとも、と言われているんですけれども、あのお母さんオランウータンはワンオペで子育てをしていると。で、しかも子供が独り立ちするまでの 7、8 年間、
はい、結構これ長いですよね。小学生だって5歳6歳で入学しますから、かなり長い間親子で過ごすんですけれども、お母さんはワンオペで育児、お父さんは何もしないと。なるほど。はい。で、オランウータンのお母さんは、じゃあワンオペ育児で辛くないのかなっていうと、うん、あの子供のオランウータンっていうのは、お母さんが与えてくれるもの以上のものを求めない。わがまま言ったり、ダダをこねたりすることをしないと。で、お母さんが遊び相手にならないとかっていうのは、お母さんが別の子連れのメス、まあ別の親子のところに連れて行って、はい、遊んでもらったりとか、そういう連携を取っているっていうんですよね。うん、人間っていうのは、あの、まあ人、あの霊長類人化ってやつですよね。はい、人間は、あの動物としては弱いんで、頭とか道具を使って協力して生き延びてきてる。はい。まあそういうことができてるから、人間の場合は孤独に、まあ孤独、ある程度孤独でも生きてこれるような時代にはなってきてたってことですよね。このオランウータンの記事を読んだときに、子供もわがままは言わないとか、お母さんがずっと面倒を見てるっていうのを目にして、まあ、つくづく人間ってわがままな生き物なんじゃないかなっていう。まあ、ただそのわがままっていうのは進化して当たり前に備わってしまった、まあ、欲求の表れなのかなとも思いますし、うん、ただ私たち人間、まあ人という生き物も動物を見習わなきゃいけない。で、これって動物に限らず人間同士もどうしても受け入れられない部分ってあるんだけれども、なるべくお互いのいいところを見ていけたらなって、ここね、心がけてはいても難しいことなんですけどね。なんかそういうふうにこの記事を読んで思いました。ありがとうございます。オランウータンの話からね、もうあの、サイカさんの独特の視点で、人間というものはというお話もね、あの、織り交ぜつつ、あの、とても大切なお話をしていただけたように思います。サイカさん、今日は長い時間でしたが、お話をお付き合いいただいてありがとうございました。ありがとうございました。またね、いつでもあの、こちらの方で、遊びに来ていただければと思います。本日はあの新潟県上越市からサイカさんをお招きしてお話を伺いました。はい、それではまた皆さん次回お会いしましょう。さよなら。